はい、カズノスケです。今回ご紹介するのはこのマウス、エレコムのリラコンというマウスです。パッと見よく見るマウスの形とは若干違っていて、通常の光学式のマウスではなくトラックボール式のマウスとなります。最大の特徴はここに書いてあるんですが、進化した空中操作ということで、なんと空中で使えるマウスでございます。こんなのどういった用途で使うのかっていうことなんですが、もちろん仕事のプレゼントしてでも使うことはできるんですが、箱の裏を見てもらうとわかると思うんですが、 PC 操作をリラックスして楽しめるということで、これがやりたかったんですよね。普通だったらパッケージ裏のデザインってプレゼンをやっている絵が描いてありそうなイメージなんですが、ここに記載されているということはエレコム推奨っていうことですよね。まあ、最近 YouTube をはじめとして Amazon ビデオとか Netflix とかのサブスクを見る機会が増えてきたので、まあ、そういった影響が絡んでいるのかなと感じました。ということでこれを見た瞬間購入するしかないなと思って、このエレコムが推奨するコロネマウスを購入しました。あとね、マウスって言ったら光学式しか使ったことがないので、あのトラックボールマウスっていうのも使ってみたかったっていうのもありますね。ここら辺の使い心地もレビューしていけたらなと思います。仕様としては無線接続で USB レシーバーが付属しています。私は主にパソコンで使おうと思っていたのでこちらを購入しましたが、ちょっと価格高めですが、スマホとかタブレットでも使いたい場合は Bluetooth 接続できるモデルもありますね。 OS は Windows 7以降と MacOS にも対応しています。動作は単4電池2本での仕様となっています。あとこのマウス、ボタンの数が10個ボタンがついた仕様となっています。通常のマウスのボタンって一部の例外はあると思うんですけど、だいたい左右のクリックとホイールとサイドのボタンがあって、せいぜい5個ぐらいだと思うんですよね。そういう意味ではマウス単体で見ても高機能なマウスではないかなと思います。結構パッケージはしっかりしていて、見せるパッケージになっていますね。これを見るだけでだいたいどんなものかっていうのが分かるようになっていますね。販売しているタイミングにもよりますが、価格は約5000円前後で、Bluetooth 版もあります。概要欄に商品のリンクを貼り付けておきますので、興味がありましたらリンクをクリックしてみてください。それでは開封していきたいと思います。ディスプレイも兼ねているので、パッケージはしっかりしていますね。本体ですね、見た目はこんな感じで、持った感じ程よい重量感があります。これはマウスを置くための台座ですね。ある程度の重量と裏側がゴムになっていて安定感がありそうです。続いて USB レシーバーですね。これたまに記載がないものがあるんですが、これはちゃんとメーカー名と型番が書かれています。動作確認用の単4電池が2本ですね。最後にマニュアルがついて全てとなります。では外観を見ていきたいと思います。正面は使い勝手の良さそうなマルチメディアキーがあります。位置的に操作しやすそうですね。上には戻るボタンと進むボタンがあります。そしてホイールが真ん中にあります。このホイール回転は若干普通のマウスより固めな感じですね。トラックボールを使うのは初めてなんですが、非常に滑りは良いと思います。ボタンが2つあって、下が左クリックで上が右クリックとなっています。クリックは普通のマウスに比べると少し深めのクリック感になっています。マウスの感度を切り替えられる DPI ボタンと電源のオンオフの切り替えがついています。握った感じもしっくりきて握りやすいですね。ボタンの配置も無理のない配置で押しやすいと思います。トラックボールって初めてなんですが、非常に滑らかで使いやすいですね。ここでふと気になったのがこの形状と握り具合、何かに似ていると思いました。ということでちょっと探してみました。はい、 PS4 のコントローラーにそっくりですね。正面を見ても左を見ても右を見ても全体的に形が似ていますね。やっぱりこの形状しっくりきますね。ということで握りやすさの謎が解けました。サイズは若干小さいですが非常に握りやすいです。あと外観でいうと、電池カバーの裏側にはレシーバーを格納できるようになっていて、この辺は気が利いていていいですね。それでは実際に使ってみたいと思います。スイッチを入れてこれで使えるようになります。 DPI ボタンなんですが、3段階までポインター速度を切り替えることができるんですが、これはボタンを押すごとにランプが点滅して、
1回点滅すると500カウントの低速で、2回点滅すると1000カウントの中速、3回で高速の1500カウントになって、視覚的にポインター速度を確認できるようになっています。早速ブラウザを試してみました。気になるトラックボールは滑らかで反応も良いですが、空中だからだと思うんですけど、正直ポインターを合わせるのは普通のマウスの方が良いなと思いました。画面のスクロールは普通のマウスと同様に問題なく使用できますね。もし気に入らなくても速度は後で変更することができます。ブラウザの戻ると進むはホイールにある左右のボタンでできるようになっています。続いて YouTube を見てみました。主に使うことになるマルチメディアボタンの操作を見ていきましょう。再生と停止はマルチメディアキーの真ん中のボタンで行うことができます。上下で音量調整も行うことができます。ここまでは問題なく行うことができたんですが、早送りと巻き戻しをすることはできませんでした。デフォルトの設定だと音楽プレイヤーにしか対応していないためだと思います。このままだとちょっと使い勝手が悪いですね。ということでエレコムのユーティリティソフトをインストールしてみたので、ちょっといじってみたいと思います。設定は巻き戻しが11番、早送りが12番なので、このボタン設定を変更します。デフォルトは音楽トラックの設定になっているので、ここをスクロールに変更することで動作の早送りと巻き戻しもできるようになるはずです。マウスの回転速度とかポインタの速度の設定もここでまとめてできます。他のボタン設定なんかもここで行うことができます。普通の使い方であればこれで問題はないと思います。ここでは割愛しますが、プレゼンテーション用の設定もあります。ジェスチャー機能もありますが、正直使い勝手が良くなかったのでおすすめはしません。ということで早送りと巻き戻しができるようになりました。これで YouTube 動画の操作は問題なくできるようになりましたね。基本的には YouTube と同じなので大丈夫だと思いますが、 Amazon プライムビデオでも試してみました。再生と停止、音量も問題なく変更できますね。ちょっと動画だと分かりにくいんですが、早送りと巻き戻しもできました。動画視聴に関しては問題なく使うことができましたね。あとこのトラックボールなんですけど、今は問題ないんですが、使っていると汚れたり反応が悪くなったりすると思いますが、お手入れも簡単で、後ろの穴から爪楊枝で押し出して簡単に取り外しができます。戻す時も簡単で、特に力を入れることなく軽く押し込むことでハマります。はい、ということでこのエレコムの空中で使えるマウス、いかがだったでしょうか。用途としては主に動画視聴に適しているのかなと感じました。ブラウザの閲覧操作についても問題はないんですが、これを使った操作って画面との距離が離れがちなので、ニュース記事なんかのリンクのクリックとか文字選択とか若干やりにくさを感じました。良いポイントとしては親指のところに電源スイッチがあるので、使う時だけスイッチを入れられて誤動作防止になっていいですね。といったところで今回の動画はこれで終わりたいと思います。この動画が良かったと思っていただけたら、グッドボタンとチャンネル登録もお願いいたします。それではご視聴ありがとうございました。